をしたことがない人でも大丈夫。家にあるものや手に入りやすい材料を使って簡単に作れる DIY をご紹介していきます。今回はなんとトイレットペーパーの芯で作るクラフトバスケットの作り方をご紹介したいと思います。クラフトバスケットの作り方を教えてくださるのは渋谷さん。今回はトイレットペーパーの芯で作るクラフトバスケットの作り方をご紹介します。皆さん知っていますか？どのご家庭にもあるこのトイレットペーパーの芯ですが、年間で何万トンもゴミとして捨てられてしまっているんです。今回はこのトイレットペーパーの芯を DIY して、このようなバスケットに生まれ変わらせたいと思います。お家にあるものだけで手軽にできますので、ぜひチャレンジしてみてください。それでは早速作っていきましょう。レッツ DIY。 まず材料をご紹介します。トイレットペーパーの芯12本、ハサミ、定規、以上です。では作っていきます。まずこのトイレットペーパーの芯を 1.4 センチ幅にカットしていきます。一つ線を引く型を作ると描きやすいので、1本型を作っていきたいと思います。まずトイレットペーパーの芯を潰します。そうしましたら定規で 1.4 センチ幅を描いていきます。今回は分かりやすいようにボールペンを使用していますが、消えるように鉛筆を使っていただくと良いかと思います。はい、1.4 センチ幅の線を描くことができました。これを型として使いますので、ハサミでカットしていきます。型ができましたので、残りのトイレットペーパーの芯11個をこの 1.4 センチ幅にカットしていきたいと思います。同じようにトイレットペーパーの芯を潰していただいて、型を上に乗せて印をつけていきます。上下印をつけてしまってください。はい、印がつけられました。ではこれをカットしていきたいと思います。線を引いてカットしても大丈夫ですが、印に合わせてまっすぐカットしていただければ大丈夫かと思います。トイレットペーパーの芯1本カットすることができました。残りもすべてカットしていきます。はい、トイレットペーパーの芯11個分カットすることができました。ではこれをバスケットに組んでいきたいと思います。まずパーツ4個を組んでいきます。1個目に2個目を差し込んでいただいて、2個目に3個目を差し込みます。そして3個目に4個目を差し込んでいただくんですが、1個目の輪に4個目の頭を通してください。このような形になります。これをそれぞれ引っ張っていきます。はい、このような形になりました。ではこれにさらにパーツを組んでいきたいと思います。パーツを一つ通していただいて、もう一つのパーツを下から通します。でさらにもう一つのパーツをまたここに通していただいて、この最後に通したパーツをこの輪っかの中に差し込みます。はい、そうすると先ほどの1個目と同じように2個目ができました。同じように組んでいきます。パーツを通していただいて、もう一つのパーツを下から通して、3個目のパーツをまた通したら頭を輪の中に通していきます。はい、3つ目ができました。もう一つ作っていきます。はい、4つできました。では次に上の部分も組んでいきたいと思います。ではこの4個つなげたパーツに輪っかを上から通します。でまたこのパーツを通して、上からまた通します。この輪っかのところに差し込みます。次に
この上のパーツに横から差し込んで、この差し込んだ輪っかのところにこの飛び出している先端の部分を差し込みます。でまたこの横のパーツに通して、この上の輪っかに差し込みます。でまた上から差し込んで、この差し込んだ輪っかに先端を入れて、でまたパーツを入れて頭を輪の中に差し込みます。上からパーツを差し込んで輪の中に横の先端を通します。もう一つパーツを通して、ここの輪の中に先端を差し込みます。で引っ張っていただいて、はい、2段目も組むことができました。では3段目も組んでいきたいと思います。またこの上のパーツに一つパーツを引っ掛けて、そこにもう一つパーツを組んでいきます。でさらにもう一つパーツを上から入れて、この頭に通していきます。で2段目と一緒です。この先端にパーツを入れて、ここに先端を入れます。よいしょ。パーツを差し込んだら、ここの輪の中にパーツを差し込んで引っ張ります。繰り返します。先端にパーツを引っ掛けて、この輪っかの中に先端を入れ込みます。でもう一つパーツを差し込んで、この輪っかの中にパーツを差し込みます。でもう一つ差し込んで、に通して、もう一つのパーツを差し込んで、頭を真ん中に。はい、これで3段できました。今作ったところはこのバスケットの底になります。では今度はそこから上に組んでいきたいと思います。ですのでまずこの先端の飛び出しているところをすべて引っ張って上に持っていきます。引っ張って上に折り曲げる、引っ張って上に折り曲げる。はい、すべて端を折ることができました。はい、では底ができましたので側面を組んでいきたいと思います。組み方は底と同じです。まずパーツを一つ引っ掛けていただいて、もう一つパーツをくっつけます。で3個目のパーツをまた引っ掛けて、この輪っかに通していく。それで一つできました。で次に2つ目の先端にまたパーツを引っ掛けて、この先端に先ほど編んだ1個目の先端を引っ掛けます。でもう一つパーツを通していただいて、通したらここの輪っかの中に通します。はい、2個目できました。繰り返します。引っ掛けて、この先端にもう一つの先端を通して、もう一つのパーツを通して、ここの輪っかの中に入れます。はい、3つ目ができました。で4つ目です。また先端にパーツを引っ掛けて、この輪っかの中に先端を入れます。でもう一つのパーツを差し込んで、ここの輪っかの中に入れていきます。はい、4つできました。では次の辺に行きます。やり方は一緒です。パーツを差し込んで、このパーツに
先ほどの先端を差し込みます。パーツを入れて中に新しいパーツを先端に入れ込みます。はい、角ができました。同じように編んでいきます。パーツを引っ掛けてそこにパーツを差し込んで、もう一つのパーツをこの真ん中に下から通します。引っ掛けて輪っかにして、はい、これを残りのところもやっていきます。はい、最後一つ同じようにもう一つパーツを入れてこの輪っかに通して新しいパーツを差し込んでこの輪っかに入れていきます。はい、これで側面の1段目ができました。最後ですね、ここの端と端を角をつないでいくんですが、その際に一番初めに作ったこの先端のパーツを抜いて合わせていきたいと思います。一つ引っ張って抜いてください。で、抜いたらそこにこのパーツを先ほどの輪っかのところに差し込みます。で、差し込んだらこの輪っかのところにこのパーツを同じように輪の中に通していきます。少し角は入れにくいですが、角を折っていただくとやりやすくなるかと思います。はい、角も編むことができました。側面の1段目ができました。ではもう1段編んでいきます。はい、2段目ができました。最後同じようにこの1個目のパーツを1つ抜いていただいて、最後のパーツの先端を代わりに差し込みます。差し込んだら初めのこのパーツをこの輪っかの中に入れていきます。よいしょ。はい、2段目がすべて組めました。では最後の仕上げをしていきたいと思います。で、最後はですね、この先端をカットしていくんですけれども、ここをしっかりと引っ張っていただいて、そしてハサミでギリギリのところでカットしてください。そしたらですね、このパーツ上の部分を使います。上の部分を1.4センチですね、ちょうど正方形になるぐらいにカットしていただいて、このようなパーツができます。このパーツを先ほどカットした先端に差し込みます。ここに差し込んでいただいて、はい、これで一番上の仕上げができました。あとは同じように全ての先端をカットして仕上げていきます。飛び出している先端をしっかり引っ張っていただいて、ギリギリのところでハサミでカットします。で、カットしたらこのつながっている方をだいたい正方形になる 1.4 センチ幅になるようにカットします。このパーツを先端に差し込んでいきます。はい、最後の一つもできました。これでトイレットペーパーの芯で作るクラフトバスケットの完成です。今回は底が4つと3つ、そして側面が2段で編んでいます。組むパーツの個数や側面の段数を変えるだけで、このような大きなものも作ることができます。色を塗るとこのようにガラッと印象が変わります。トイレットペーパーの芯とは思えないほどしっかりしていますので、ぜひ皆さんも作ってみてくださいね。
回はトイレットペーパーの芯で作るクラフトバスケットの作り方をご紹介しました。お家にあるものだけで簡単に作ることができますので、ぜひアレンジして作ってみてくださいね。サインズでは DIY に関する質問ができたり、作った作品を投稿できるコミュニティサイトサインズ DIY スクエアを展開しています。他のレシピも掲載しているので、ぜひ見てみてくださいね。この動画が少しでもお役に立ちましたら、チャンネル登録、高評価、コメントなどお待ちしております。レッツ DIY!